いや、バレちゃったわね。ここはね、星座占いするところじゃないわよ。伝説のリスナークラン、できました。高評価、チャンネル登録、お願いね。はい、皆さんこんばんちは。元気かしらね。みんなゴールデンウィークいかがお過ごしかしらね。私も連休たくさん欲しいな。もう毎日休みで、毎日伝説のリスナーたちとイチャイチャしたい。みんなもそう思うでしょ？はい、なかなかいい返事ね。もうみんながうんってことに分かったからね。私が代理でやってあげたわ。はい、皆さん行きますよ。神様、仏様、吉野様。はい、行きますよ。神様、仏様。神様。そうです。私がビッグハートを持つ吉野です。私以上に優しい男はね、見たことないわ。オカマだったわ。もう最近よく間違えちゃうのね。私オカマだから、みんなそこのとこよろしくね。ま、ただのカマじゃないわよ。伝説の三人手間とカマ、ヨシノリよ。え、もうこの際はカマでも男でも女でもカマタマウトンでもカマジでもね、カマでも何でもいいですって。ブチ。ま、そういうことでちゃんとそろそろゲーム実況していくわよ。今回はね、CBR4 を使っていくわ。この武器はね、なんと今 EU サーバーでね、メタンコ流行ってるの。もうランクも潜ってるとね、もう大会出場者はね、大体 CBR4 担いでるわね。もう確かに前シーズンから CBR4 は結構ぶっ壊れたところもあったからね。さすがに今シーズンこの武器弱体が来るでしょう思ったんだけどね。全然来なかったわね。とりあえずこの武器の魅力はね、近距離中距離、メタンコ球速が速いのよ。まあ、若干ね、反動制御癖があるからね、ちょっと中距離の方が大変なんだけどね。みんなならやれるはずよ。信じてるわ。そう、ほんで最近なんかよくチームデスマッチもやってほしいっていうコメントもあるからね。ちょっとガチでやっていこうかしらね。もう私がガチで本気になるとね、こち亀の本田くんがバイクの途中ぐらいヤバくなるわよ。え、もうヤバいって？知ってる知ってる。というかちょっと待って、キルがメタンコ続いてるんだけど、全然止まらないわね。これ、いけるか？いや、無理か。この SMG 下手くそなよ、しろりが！よっこい小一、よっこい小一とさ、こっちいるわね、できるわね。どこや、いるいるいる、逃してもらったわね。ちょっと待って、これいるわね。まずあいつを一買っての、さ、こっち来るかしらね。足跡が聞こえてるよね。外か、いるいる、一買っての、あ、もちろんもちろんいる。危ねえ。ああー、いやー、まさか不意を使えたわね。ヘリガンナーでお見舞いしていこうかしらね。さっき私をキルしたやつどこや。私の核をね、逃したやつはね、責任重いわよ。さあ、キルを、キルをかせていくわよ。これはまさに、タンスにゴンゴンね。あ、クローゼットの中には、カビが湧きやすい。あ、シートをなかった、シートをなかった、シートをなかったよ、パッパ。あ、ゴンゴン、ゴン、ゴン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 。あ、ちょ、ててて、危ね危ね危ね、ちょ、待って。ちょ、これあと一発また死ぬ。こいつね、こいつが結構うまいのね、ロケランちょっと当ててくるからね。あれはうまいわね。ちょ、待って。なんかいる。いや、逃がし早いわね。ちょっと待って。いや、どこや、いるか。いるいるいる、あ、潰されたー。さあ、あと4ポイントで私たちの勝利で、さあ、じっくり攻めていこうかしらね。いれるる、か、キロコンかまして、腰打ちでキルしていく。いや、キルで10は、やばとにえすぎるわね。もう一人行こうよ。高評価、チャンネル登録、お願いね。さあ、マップはクロスファイアでハードポイントね。なかなかこれはね、SMG が活躍しそうなマップよね。とりあえずここでも、拠点大好き人間がね、どんどん入っていくわよ。さあ、まずはクリアリングしていって、こいつをカットしていき。いや、ナイスクリアね。もうなんか、この拠点イコール吉野っていうイメージが結構ついちゃってるわね。もう誰もね、中に入れないのよね。やっぱり私って、拠点にありそうだった男、吉野ね。また間違えた。いや、どうせ今のわざとじゃん。とか思うでしょ。いや、これガチだからね。いや、本当にね、これだけは本当にね、信じて。一生の願いだからこれだけは信じて。え、一生の願いするやつほど信じれないって？正解。もうね、一生のお願い使ってくるやつはね、何回でも使ってくるからね、これ信じちゃダメよ。私が中学生3年生の時にね、修学旅行があったのはね、沖縄に行く。ほんで、私の友達にね、まあ、B 君っていう人がいたんだけどね、まあ、その子の家庭がね、まあ、そんなに裕福な家庭じゃなかったのよね。ほんで、まあ、その子にね、もう一生のお願いだから、1000円貸してくれって言われたのよ。修学旅行行くために。ほんで、まあ、その時私メタンコピュアで、人を騙すやつなんて、この世に私以外誰もいないって思ったの。ほんで、よくよく考えてみたらなんだけど、まあ、1000円貸して、1000円だけで収穫料を受けるかって言われたら、いけるわけないじゃんね。で、その時も私メタンコバカだったわで、もう友達を信じちゃってね。もう友達はもう信じるもんだからね。ほんで、まあ、1000円貸しちゃったのよね。まあ、一緒に収穫料を受けると思って。そしたら案の定、収穫料当日、来てなかったわ。もう分かった瞬間ね、来てないよ。 いや、
私の大事なお小遣いからの1000円をね、無駄にされたからね、私は一生忘れないわね。もう結構経つけどね、未だに帰ってきてないからね、一体何に使ったのやら、ちょっと気になるわね。まあいいわ、とりあえずゲームに集中していくわよ。いやー、ほんと拠点入ってくる味方多いとね、マジでキルムーブにできるからほんと助かるのよね。キルムーブなれるイコールスコアスリックスもメタンコ貯めれるからね。肌の俺拠点入ればっかやってる人はね、ちょっと違うわよ。今朝 Twitter でなんか流れてきたんだけどね、あれ女の子がメタンコ言ってるやつ、あれはちょっと違うよね。拠点入れ。さ、またまたヘリガンナ出たわね。これさっきも出したからね、ちょっと罰すわよ。純真の術。さ、第4拠点先に戻っていこうかしらね。来てるわね。ナイスカットしていく。もう一人いる。おお、ナイスキル。いや、ほんとにね、キル速がメタンコ早いのよね。いや、ちょっと待って、これ敵めっちゃ来てるわね。仕方ない。あたしの奥義見せるわよ。火の神神楽、尺骨潮吹き。さ、もっと来なさい。あたし、ピーよね。メタンコかけてあげるわ。さ、次はどこや、どこにいるの。あ、いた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 。白が目立つわね。白って200色あんねん。白って200色あんねん。さ、まだまだ使えるわね。11発残ってるわよ。そしてまたヘリガンナ溜まっちゃったわね。これちょっとメタンコ無双してるわね。これ味方、これ何もすることないんじゃないかしらね。まあいいわ。とりあえずこいつもカットしていけなくて。さ、ナイスね、味方。ナイスカバーよ。飛来し回しの術。あれやだ、ちょっと第5拠点取られちゃったわね。これ、こっちから来てるやつをまずカットしていきまして。こっから覗いていこうかしらね。いや、この距離ちょっとね、覗くのエイムするの苦手なんだけどね。いけるかしら。いったいったいった。お、もう一人、さっきの肝臓じゃないか。白って200色あんねん。あー無理か。まあ、これ結構ボロ勝ちしてるからね、あんま無理してなくてもいいんだけどね。もうね、キルリガン開け作戦でいくわよ。核も出そうだからね。にしてもほんとこの距離ね、ちょっと私ね、エイムできないのよ、SMG で。なんかほんとね、SMG のリコイルがね、ほんと苦手なんだよね。微増を除いて。いや、34級がぶっ飛んでて草。いや、これちょ、こっからはね、ちょっと枯れないからね、ちょっと上でも乗っていこうかしらね。いやーっとこう抜けないわね。さあ、童心に戻って少し探検でもしようかしらね。この上を登ると一体何があるのでしょうかね。まるで夢の景色のように美しい眺めだった。まるで夢の景色のように美しい眺めだった。と背後を重く取ってキルしていく。うー、ナイスキル。さあ、こっちもクリアリングしといて。さあ、いないわね。さあ、あと2ポイント取れば私たち勝ちね。これ味方拠点の中入んないのかしらね。これ取ったら勝ちなんだけど。まあ、私的にはね、もっとキルしたいからね。まあ、終わらせなくてもいいんだけどね。あ、終わったわ。いや、キルで18はヤバタニーすぎるわね。ということで今回の動画は以上よ。高評価、チャンネル登録、お願いね。ババケーン。